あー。何が釣れたんですか？見てください、見てください。やーれ。ほら、来た来た。どうですか？これはでかい。60あります？これほんまに余るわ。60ありますか？おー、でっけー。どうですか？おー、来たー。コメントお願いしますよ。一頭で釣れました。お、何で釣れました？はい。まだです。まだで釣れましたか？はい。はい、測りましょう。70。おー、75円や。島田さんと一緒ぐらいですね。あ、一緒ですね。なかなかやりますね。はい、これ何センチですか？63.5、通常開き。はい、ありがとうございます。63.5。ありがとうございます。池原最高。うーし。もうええって。もうええ、もうええ。もう勘弁して。はい。はい。ありがとうございます。ありがとうございました。